こんにちは、チョメです。チョコボグランプリ遊んでみようと思います。進めチョコボ、右下の矢印を押したら進むみたいな感じですね。今チュートリアルですね。ずっと右に進んでおります。音楽のバランスとかはどうですか？音が消えちゃいましたあまり大きくしすぎたらあれだからな。ジャンプ中、あ、ゲームオーバー。スメチョコボ転んでしまった。手を離せばいいのか、うまい感じに。ただ離したら止まっちゃうよな。手を離せばいいのかな、こんな感じに。おお、いい感じになった。だから右、おお、離す離すってよ。うまい感じにね、手を離したりとか戻ったりとかすればいいのか。ちょっと遅いかもしれないけど、まあ初見クリアはこんな感じですね。左上、いろいろ手に入ってる。次のステージとかカスタムショップとかあるよ。100で最高速度を上げたりとか、身軽さとかバランスとか踏ん張りとかね、いろいろカスタマイズできるみたいですね。穴だらけの洞窟にやっていきます。初見だから最初わからんな。ほい穴が開いてるってことか。うまい感じに、なんか見えたらちょっと手を離すみたいな感じ。今はちょっと離さなくてもよかったかもしれないな。お、オッケーオッケー手を離してる。ちょっと山になってるな。あまりスピード出しすぎるとまた初見一番最初のみたいに落ちちゃうからな。ほい、おお、なるほどおお、ゴール。これは結構初見でクリアできましたね。いや、気軽にできて楽しいですよ。慣れたらさ、リトライしてからもうどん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 やってもいいしね。じゃあ次のステージどんどんやっていこうか。ローラーを強化するためにゴールドを集めようとかいろいろあるけど、ちょっとタイトルが見えなかった。なんか箱みたいなのを壊してる。で、左みたいな感じだったらブレーキ、これバックもできるからね。一応、あ、ちょっとバックしすぎた今ね、ちょっと動画だから見せてる。で、上の羽みたいなのがあるでしょ。あれが、なんか、あとどんぐらいゴールみたいな感じになってるんだと思います。ほい。山を登っていく。ほい。ブレーキブレーキ。あ、ここ壊した。あ、クリア。普通にこれ進んでもよかったんじゃないか。木箱を壊し駆け抜けろ。ブレーキとかいらなかったかもしれない。はい。じゃあね、次のステージでやっていきます。一日経ちました。ほい。危ねえ、危ねえ。落ちちゃう。ほい。初見プレイということでね、プレイが下手なのはね、ご了承ください。おい、どんぐらいだ？わかんない、この辺か。おいいね。なかなかいい感じにクリアできましたよ。ステージ4、デコボコダッシュですね。ちょ、ログインボーナスとかもらえるのかな？ちょっとカスタムショップっていうか、ホームページっていうか戻ってみましょうか。一応開けてみる？これ。標準とかいろいろあるけど。カバンは何も入ってないんだよな。ちなみに左上見て 1.5 倍とかさ、こうやって変えることもできるんだよね。ステージセレクトはまだ結構あるね。何ステージまでやろっか。いろいろ今後解放されてる。めちゃくちゃあるね。こんな感じで遊び方のコツ、これ踏ん張りちょっと上げてみる。転びにくくなるっていうの。じゃあカスタムやって踏ん張り OK、 丸プラス1、丸どうなるかわかんないけどね。はい。これでこけにくくなってるみたいな感じですね。よし、じゃあやってみよう。こけにくく、おお、いいね。ちゃんとこけにくくなってる。しかもダイヤとかも、おお、ほらほらほら。すごいよ。上げとってよかったかもしんない。ボール蹴ってる、ボール。だから上げてなかったら、もしかしたらダメだったかもしれない。このボールを運ぶのかな？運ばなくてもいいような気もするけど。しかも画面見てちょっと見えやすくしたらさ、すごくいい感じになったよ。こんな感じ。おお、あー、こけちゃったもうちょっと左に戻らないといけないな。これさ、片手持ちっていうか両手持ちがいいよ。こうやってこけそげてた左のブレーキをかけたらさ、バランスが取れるみたいな感じになって、ほら、こんな感じで上挟まれないようにして。さっきはこの先でこけちゃったんだよね。左、ほらほら、こんな感じ、空中みたいな感じ、ほらほら、左左左ブレーキみたいな感じになっちゃったけど、でこんな感じでゴールしましたね。10ステージぐらいまでやってみようか。じゃあステージ9やっていこう。もう大丈夫だ上に乗った。箱が、おい、左左、うわ、1回転とかあるんだ。これちょっと箱どうすればいいんだろうね。
この辺とかなってるけど危ねえ危ねえこんな感じで調整はできるけど、いやこれどうにかしないといけない。あまり行き過ぎるとこんな感じでこけちゃうからな。今ヒント出てたね、身軽さを強化するといいみたいな感じで、もう行きまくろう、こんな感じで。ほう、身軽さがないからな私は。滅びにくさを上げすぎた。もうなるべく前の方に行く、こんな感じですると OK や。上げろ、上がれ上がれ上がれ木箱をもうね通り越したい、丸太とかも。これは普通に行けたな。なるべく前行ってこんな感じでブレーキして OK ゴール。スピードもね今後大事になってくるかもしれないな。飛び越えられなかったりとかするかもしれないから、カスタムでもう身軽さ上げてバランス上げちゃったんだな。さっきは最高速もちょっと上げとくか、100とかでね。ブレーキとかはどうなんだろうね、必要なのかな。今オフになってるけど、地面斜めからなると転ぶみたいな感じで、おおいい感じになってきた。チョコボの速さが今これは初見殺しやな。ログインボーナスは0時だって。ほい、ここ先を降ってきたよな。お前騙されんとも初見じゃないからな。穴があったらちょっと止まってみる。いや大丈夫だった、超えてみるか。ああ、そういうことか。ああこけちゃうここ超えるんだけど大丈夫、こんな感じで。ほいこれは大丈夫かな。ああ跳ねるんか。ああ危ねえ身軽さは上げとけばよかった。うわここもか、あっぶねダイヤ落としそうだったな。おお危ねえ、最高速がないと超えれんかもしれん。ほい、いい感じに操作せんやけん。どこだどこだ、左左。ああ焦げちゃった、惜しかった。ゴールしましたからね、一応。実況撮ってなかったけど。よし。今回は私の下手くそプレイですが、1から10までね、やってみました。何このコンプリートとか。あ、なるほど、ダイヤとか。え、私 4567 ってやってないんだ。なんで8からやってるんだろう。ちょっと動画、最後変な感じになっちゃうけど、4567をやって終わろうと思っております。なんか、次の日、え、でもゴーストあるよ。なんでだ、止まってたよな。まだゴーストができてないってことか。え、ここまだクリアしてなかったっけ。4、うまくなったな私。もしかしたら2回やってるかもしんない。ほい、ゴール。ダイヤ落としちゃったのか、最初やった時。いや2回目だ普通になんでだ、ニューレコードとかでなってるけど。次のステージ行くか。 4,5,6 なんかダイヤみたいななかったからな。何が来るんだろう、忘れちゃったけど最初に比べたらめっちゃ上手くなってないでしょか。私最初めっちゃ下手やったんやけどな。カスタムもしてなかったっていうのはあるけど、容量が分かんなかったからな。おぶね、もう瞬時にこうやって、あーテーブチョコもみたいな。早い早い、自分でも驚くほど上手くなってる。スピードとかも上げたらもっともっとタイムをね縮められるような気がするね。あほら初回クリアボーナスだ、だからまだやってなかったんだ。ドラム缶の上を歩けってどういうことだろう。歩くどうやって歩けばいいんだ今みたいな感じか。おいおいおい、バランスを止まって、あー危ねえ危ねえ危ねえブレーキしてる。はい。ああ、そういうことか。危なかった、今の。超えれなかったな。これで全てやったんじゃないかな。ステージセレクトやってみるか。この7まだやってなかったみたい。初見プレイです。さあ、どうなる。あそこはスピードを出しちゃいけんみたいな感じか。ここはちょっと弱めて。すごい罠だったな。身軽さ上げたんだけどな。橋の上からジャンプ。
ミガルさんあんまあげん方がいいのかな。一個あげちゃったんだ。落ちちゃう、落ちちゃう、落ちちゃう。なんかダイヤ落ちちゃった。これ拾いんこ。オッケー、拾えた。ちょっと待って待って。こうなっちゃうのか。さあ、7やっていこう。ここがね、危ないよ。7の最初のところ。落としちゃったけど拾った。オップね、上下にもいけるんだ、これ。一応、なんかすっげえな感じになってるけど。なんかチョコボが疲れてきちゃったのかな。ほいほいほい。さっき変な感じに戻っちゃったからな。あー、デブチョコボを超えて、あ、意外と短いじゃん、ステージ。はい、これで1から10、一応すべてね、クリアしました。あ、これでね、11から20が解放されるみたいな感じになっておりますね。これコインとかってどう、うわ、ゴーストが出てる。ステージ1やってるんだけど。昔と比べて私はどんだけ速くなったのかなみたいな感じ。これスピードっていうか最高速上げとったら普通に取れるみたいな感じか。ほい、こけないようにね。こんな簡単なコース私は苦戦してたのか、やられたりとかして。コインとかは左上、お宝持ち帰りボーナス7とクリアボーナス3。こうやってちょっとずつね、集めることもできるのか。これさ、回転して着地とかもできるんだ。すごいな。落としちゃった。なるほどね。これ、持ち帰りボーナスって、ダイヤ7個を持ってクリアしたら7もらえて、3がクリアボーナスか。だからステージ1、延々とやってたら10ずつもらえてから、このカスタムショップで、コインのやつがもらえるみたいな感じですな。ご視聴ありがとうございました。実況者はチョメンでした。